からどうしようかと思います。多分すごいと思います。はい、あ、撮ってますか。あ、まあ、撮らなくてもいいかと思います。まあ、
おい、どうした？I can just use my boarding pass.
percent check of my finance economic delay, because at that particular time, I'm not feeling of opening my iPhone and checking out a particular icon. And I think this technology will not only change the way, yes, it will change the way we interact with people also, not only the physical world. The fun part is like I'm going to watch the metro and playing pong game inside the train on the ground, right? And I think the imagination is the only limit of what you can think of this kind of technology merging with the real life. But many of you argue actually that all of our work is not only about physical objects. We actually do all lots of accounting and paper editing and all this kind of thing. What about that? And many of you are actually excited about the next generation tablet computers to come out in the market. So rather than waiting for that, I actually made my own just using a piece of paper. So what here I did is remove the camera, all the cameras that can have a microphone inside that camera. I removed that microphone from that. And then just pinch that, like just make a clip out of that microphone and clip that to a piece of paper, any paper that you found around. So now this sound of the touch is exactly getting me when exactly I'm touching the paper. But the camera is actually tracking when my fingers are moving. If you are supposed to watch movies. Good afternoon. My name is Russell, and I am a wilderness explorer in Tribe 54. And you are supposed to play games. Here the camera is actually understanding how you're holding the paper and playing the car racing game. Many of you already must have thought, okay, you can browse, yeah, of course you can browse to any websites. I can do all sort of computing on a piece of paper wherever you need it. So, but more interestingly, I'm interested in how we can take that in a more dynamic way. When I look back to my desk, I can just pinch that information back to my desktop so that I can use my full-size computer. And why only computers? We can just play with papers. That paper word is interesting here to play with. So here I'm taking a part of a document and putting over here the second part of a second place. And I'm actually modifying the information that I have over there. Yeah. And then I say, okay, this looks nice. Let me print it out, that thing. So I have it now printed out of that thing. And now, so the workflow is more intuitive the way that we used to do before. Maybe 20 years back, other than now switching between these two worlds. So as a last thought, I think that integrating information to our everyday objects will not only help us to get rid of the digital divide, the gap between these two worlds, but will also help us in some way to stay human, to be more connected to our physical world. And it will actually help us not end up being machines sitting in front of another machine. That's all. Thank you. はい、っていうやつなんですけど、これってマトリックスじゃないですよ。映画じゃないですよ。実際にできたって話です。その発表からですね、6S デバイスっていうものができたので、どうですかっていうプレゼンなんですよ。でこれってもう現実なんですよ。でこれが皆さんの今の普通の生活に入ってくるのって10年かかると思います？かかんないですよね。でこうなった時に今までの、ね、SEO とかっていう話じゃないですよね。と思いません？だからもうこうなってきたらもう なんていうのかな、中小零細が頑張ってどうこうなりそうな感じじゃないですよね。でもうそういう時代がもう目の前に来ていて、だけどまあ皆さんはそれでもそれまでね頑張らなきゃいけない話で、だから本当その私は常々言ってるんですけど、アナログを大事にしなさいってことです。もうデジタルに頼っててもいいけど、まあ、この世界まで来てそれでもあなたはホームページを自分で作りますから話ですよね。もう無理ですよね、この世界は。今だからこそまだこう、やってきて、 SEO のノウハウも昔は2時間が今10時間私話してますけど、これが20時間30時間になるの時にそれでもまだ自分でやるのかっていうのは確かに過渡期が来ているというので、すごく衝撃的な映像を私も
あの森本先生ってさっきあの OSMC の、方にですねお会いした時に教えてもらったんですけど、でこれを見てユーストリームを見て、あもうこれは今までの同じことビジネスモデルやってたらダメだなということで変えたんですね。で皆さんの考えはかなり変わると思います。これが何年後に日本に来て普通にみんなここをぶら下げればいいわけですよね。でここがカメラになってて、ここがこう映してるわけですよね。あの投影して、でここにオリンピックができるわけですよね。でここには音声も入ってるし、目もついて耳もついてみたいな感じですよね。っていうものが、できたよっていうやつで、シックスセンスデバイス、というもので、あの Google でシックスセンスデバイスで検索すると、サイトが出てきますので、まあ、ぜひまた、書いてですね、もう一回見るなり、友人に教えるなり、してみてください。衝撃を受けました。日本はでもなんかメガネ版のやつ作ってましたよね。ああ、そうなんですか。メガネはダメかもしれないね。今のを見ちゃうと、なんか、まるで違いますもんね、考え方が。そうですね。はい、では、気を取り直してというか、なんかやる気なくなります。これなの、今のなんか、これから SM。もうじゃないですか。だから、次回ぐらいにしようと思って。はい、じゃあですね。でもこれすごい写真撮れる、まあ、ジェスチャーをね結局カメラを見てるから、まあ、写真撮りたいのなこれが撮ってるわけの話でね、結局これでここが撮ってるわけじゃなくて、ね、カメラが撮ってる大したことないんですけどただそのジェスチャーで読み取ってるっていうビトンコードっていうことですよね。はい、ではですね、はい、今ここまで来まして、いろいろこう数字でですね、あのサイトの売り上げとかを予測するっていうものをですね、紹介してきたんですけど、もう一個ですね、肝となるものがあります。で、まあ、この159ページに、まあ、こんな、いろいろウェブサイトの効果の判断指標で、やはり4ってあるんだけど、まあまあ、これは置いといて、確かにあるんですけど、もうちょっと面白い話をしたいと思います。160ページをですね、ちょっと見ていただきたいんですけど、これはあの皆さんあの30ページのテキスト、薄い方もちゃんとでかく出てると思うので、紙面に来た方を見ると、9ページ、10ページあたりに来てるんで、こっちで見られてるみたいなんですけど、これ、ご存知の方いらっしゃいますかね、まあ、何かいらっしゃる、これ何かって今お話ししてきた、話なんですけど、ここでのここが P って書いてますよね。これ客単価ですね。客単価×数量って書いてるのが客数、かけたものが売上だよって話をさっき教えたと思うんですね。で、売上なんで P×Q なので PQ って書いてますね。じゃあ売上っていうものをじゃあ細かく分けたらどうなるかというと、あの P っていうのはですね、もともと原価っていう V っていうものがあって、それに利益を乗せて値段設定してますよね。だから100円のものを仕入れてきて900円を乗せして1000円で売ってるとしたら V は100でここは900ですよね。ここ1000です。で P かけ Q してるってことは V×Q 足す M×Q って言いましたね。で分配法則でしたっけ、なんか小学校があるのかなと思うんですけど、ということは P×Q って売上は実は、V×Q これかけこれしたものと下かけ下のこれをかけたものの合計ですよね。これを分解するとこれ足すこれです。でさらにこれを分解するとどうなるかっていうと、この MQ っていうのは最初に利益を想定して載せた分に対しての数じゃないですか。だから利益の総額なんだけど、実際は人件費とか、物のお金とか金利とか、
ね、広告費とかいろんなお金かけてそれを抜いて残ったものが G という利益なんですよね。 F は固定費って言いますね。ここまでいいですか。ということはどういうことかっていうと、今からお話ししますね。もしも、皆さんがこれから商売する場合に客単価が1万円のものを売ろうとしました。で、ゲーム化が4000円で6000円を乗せして1万円で売りましたとしますね。で、これに合うキーワードの検索数っていうのが、逆算で出ちゃうんですけど、例えば、人件費として自分一人で頑張るとしたら人件費を20万見たとします。で、例えばサーバーとかね、書面管理とかなんかその他諸々で1万円かかったとします。で、金利はお金借りてないからなしとして、まあ、広告費も SEO 頑張るからなしとして0円0円だとしたら、この F の固定費は21万ですよね。で、売上に対してこの利益はとりあえず0でいいと、0でトントンで計算すると思って G を0にします。利益を0にすると MQ は21万って出ますよね。で、 N×9 が21万ということは、M は6000円って出てるわけだから21万を6000円で割るとここが出ますよね。いいですか。ついてきます。ということはここは、21万を6000円で割った35って出ます。ということで1万円のものを35個売ったらトントンですよということが分かるんですね。で、ここまで来たら今度4000に35かけたらここだし、もしくは1万円に35かければ売上は35万ですよね。ここ35万出たっていうことは 35-21 はここは14万ですよね。ここまでいいですか。じゃあこの35はどうやって出るかっていうと、ここがちょっとミソなんですね。さっきお話したように件数は受注件数はキーワードの検索数かけクリック率かけ変換率出たので、変換率を仮に 1% にして仮にクリック率を 30% としたら、これ逆算するとなんとかに 0.3×0.01 したら35になるんです。ということはここは1万1000っていう数字があります。つまり1万円のもので6000の利益を乗せて売ろうと思ったら、人件費21万で商売しようと思ったら35個売らなきゃいけなくて、35個売ろうと思ったら検索数が1万以上あるキーワードでなければ成り立たないってことです。これがもし1万円のものなんだけど、例えば、検索数が5000しかないキーワードで SEO をしたとしますよね。で、SEO 頑張って1位になったと。1位になったんだけど、ここが5000スタートだと、ここが売れて17個とかですよね。17個だと 17×1 万だから、売り上げが17万しかいかないですよね。17万なのに21万かけてるってことは赤字ですよね。っていうことを計算する。これはマトリックス会計、もしくは MQ 戦略会計とかっていうんですけど、という考え方があるんですね。これちょっとまあ商標なんで、実はこれ言ったらアウトなんですけど、MQ 会計あります。これで計算すると、出てきます。で、ここでね、ちょっと皆さんに言いたいのは、よくですね、安売りしてしまうケースがありますよね。ライバルで安売りしてるから。で、もしこれと同じ商品を、半額で売らないとライバルに勝てない、ライバルで半額してるからって5000円にしたとします。そうすると仕入れは変わらないから4000円ですよね。で、ここが1000円、利益が1000円になってますね。1000円だとしたらどうなるかっていうと一緒ですよね。 N×9 がここなので、ここ21万で出てるってことはここの数が出ますよね。ここは210個、要するに薄利多売ですね。1000円しか利益できないんだけど、トントンにしようと思ったら250個売れば OK ってことなんですね。じゃあ210個売るためにホームページは何をしたかっていうと、転換率とかクリック率って変わらないんですよね。ただ半額にしただけで。
まあ、転換率はもしかしたら1パー2パーになってるかもしれないけど、検索数も変わらないんですよね、安売りしてて。でもこれで成り立とうと思ったら検索数は7万回じゃなきゃいけないですね。つまり、半額の市場、半額で商売しようと思ったら7万とかっていう検索数の、市場であれば、まあ薄利多売で先生先生だったら儲かるかもしれないんだけど、よく考えていただきたいんですけど、210個を月に発送するのに一人できますか？一人じゃ無理ですよね。でここを雇ったらここ持ってるだけ無理ですよね。ということは商売として成り立たないと思います。でなぜあのインターネットのビジネス、ここからも計算できますよね。インターネットのビジネスで皆さんが忙しいの儲からないということを言ってるかというと、この人件費を計算に入れないからなんですよ。なんで入れないかっていうと、今リアルのビジネスがあるから、あの実店舗でやってるから、プラスネットで儲かればプラスだよねって考えるから、人件費としてそっちを計算に入れないんですよね。だけど実際は SEO したりホームページ作って作業してるじゃないですか、時間かけてますよね。それを見てないんですよ。だからなんか、まあ、プラスになればいいと思って始めたんだけど、一生懸命出荷してるんだけど忙しいばっかりで全然儲からないよね、なんか割り合わないよねと思うのは、実はこう分析するとすぐ答えが出てきちゃうんですね。なので、これずっと自分の数字にね当てはめて、まあ、20万なんかいいことあるでありますよ。でもっとね、社長なのに40万欲しいとか50万欲しいって言うんだったら、いくつ売らなきゃいけないか逆に出るわけで、この安売りする場合じゃないってことが分かると思うんですね。で今度次にですね、この次のページ、次のページは一番最初に出てきた丸一の事例の、そう、同じ粗利率で単価が半分の商材の場合、さっき1万円の場合でやったんだけど、5000円で、粗利利益率として6割ぐらい見てるの場合だと、当然丸に割り出てくるから5000円の2000円の3000円になりますよね。でこういう商材を売ろうと思った場合は、ここは変わらないですよね。でさっきの計算にありますように、売上はこれで成り立つためには35万いるわけですよ。35万いるっていうことは、この半分でやろうと思ったらどういうことかっていうと、ここが変わらないんだよね。ここ、ね、要するにこの M×、あ、そうですね、ここが変わらないですよね。でここが35万、あ、ちょっとこのやり方だと皆さん分かんないか、ここはちょっと次のページに行って申し訳ない、 M×9 ですよね。 M×9 なので、ここを先に出すと多分分からないか、ここが M×9 なので、これにこれかけたらこれなんですよね。ということは21万を3000で割ると、ここが、70って出ますよね。70って出るってことは 70×5000 かけたら35万ですよね。35万ですよね。35万っていうことは、何とかに21万足したら35万だから、ここは14万ですよね。でここが70ってことは、仮にこの、パーセントが毎回変わらなかったとしたら、ここの検索数はいくつでなきゃいけないかっていうと、さっきの倍なんですね。さっき1万6000でよかったんだけど、2万3000。要するに、クリック単価もそうだけど、客単価と検索数っていうのは掛け算になっているから、どっちかが倍になったら、どっちかが2分の1、どっちかが2分の1になったら、片方が2倍にならないと、商売が成り立たないんです。で、これを皆さんの商売で、例えば5000円の商材を売ってるのか、1万円のものを売ってるのか、1000円なのかで、こっち側の、売上の数量の数が変わるわけですね。1000円だと1万円のね10分の1ですよね。ということは数量は10倍売らなきゃいけないんです。なのに1000円のものを売ってたとしますよ。1000円のものを売ってたとしたら、
10倍売らなきゃいけない。350個月に売ってもいいけど1人でできないですよね。で仮に2000円だとしたら5分の1だからこっちは5倍売らなきゃいけないです。ということは、1775、大変ですよね。1日5分ぐらい。だからこれの掛け算、検索数と客単価の掛け算で、どっちかが前になったらどっちかが、2分の1でいいけど、どっち客単価を2分の1にしたら検索数は倍のキーワードで SEO しなきゃいけない。で、さっき言いませんでしたけど、キーワード検索数は1万前後が、中小零細としては理想の検索数なんですよ。2万以上は、皆さんがこれから SEO 頑張って1になるってちょっと大変なんですよ。もう、中小用のキーぐらいの検索数なんだけど、もう、誰か中小のちょっとすごい人が参入してる。1万ぐらいとか5000円とかいないんだけど、1万以上は結構いるんです。もう空いてるキーワード多分ないって言ってぐらいないんです。だからそこで SEO2 万とかになると大変なんですよね。だからこの客単価と検索数、この2つ、クリック単価と検索数、ここを2つを見て自分の商売が合うかどうかを計算で出してほしいんです。いいですか。でじゃあ今度ですね、もう、日本酒がね、そうなんだけど、すごい利幅が低いもの、アフィリエイト商材もそうですし、1割ぐらいしかないんだけど、っていうものをネットで売ろうとした場合、1万円なんだけど、9000円儲けかかって、1000円しか儲けがない。こういうものを売ろうとした場合、どうなるかっていうと、1000円にランチャーをかけたら21万になるので、でここはさっきと同じで210ってことですよね。210っていうことは、ここの、ここも最初から出してもいいんですけど、0.1 の 0.3 をかければ、ここは7万って感じだ。7万っていう検索数は、ちょっとね、素人でなかなかもう SEO 難しい検索数です。ここを、粗利と利幅が、ね、1000円ぐらいしかないので、月210くんで、やっとトントンって、こんなビジネス。やっていいんですかね。だからあのネットビジネスでみんなあのこう問題になってるのは、とにかくここを見てないと思います。皆さんは頑張ってるのはよくて、やる気で成り立ってるのはいいんだけど、皆さんもちゃんと給料をもらわないとモチベーションを保てないんですよね。やる気だけではですね、情熱だけではってなると、ここも計算で出ますよね。こういう話になります。ここまでいいですか。で最後、最初に戻りまして丸一と同様なんだけど、せめて売上10万ぐらいは上げたい、ね、ありえない、ね、利益今までずっとゼロでね、損益分岐点になってたんだけど、せめて10万ぐらい利益取りたい、ね、といった場合に、どうすればいいかっていうと、ここの検索数は1と一緒だから変わらないですよね。で例えば SEO の皆さん今日講座で習って1位なんとしたら1以上いかないですよね。こういかない、30% 以上いかないってなると、ここの変換率を上げるしかないんですよね。で、ここがさっき21万で良かったのが34万に上がったので、34万を1万で割るといくつになるかっていうと、ここが57個売らなきゃいけないんですよ。そのためにはここをいくつすればいいかっていうと 1.6% です。コンバージョン転換率を 1% を目指してきたんだけど、 1% を 1.6 にするホームページを作れば、なんと利益が10万出るというね。でここ全部開けますよ。ここはまあ計算で出ますよね。でこれのからくりはどこにあるかっていうと、これよく見ていただきたいんですけど、この戦略費、広告教育費に3万円ってかけてますよね。要するに、3万円かけて、横田さんにコンサルを頼んだらバージョンが 1.6 に上がったと。ここを 1.6 に上げれば売上が上がるから、利益が出る。横田さんに3万払ってるんだけど10万に切る。これマジックでしょ。で要するに何を言いたいかというと、このコンバージョン率を上げるっていうのが
いかに早いかだって1を 1.6 に上げるって、1.6 倍の売り上げになってますからね。でも100人が1人買うホームページを100人が 1.6 にするホームページにするのってそんなに難しくないような気がしますよね。そんな難しくないんですよ実際。だからこのホームページの中身をどういじるかっていうところに私は特化するので SEO はただで教えている。種明かし、わかりました。だから、とりあえず SEO 頑張ってほしいんですよ、頑張ってほしいんだけどいかにホームページの中を直すのが大事かっていうことを、ちょっと計算で出して、で皆さんのビジネスもこういうマトリックス体系って言うんですけど、実際に、シミュレーションしてみる、自分の検索数で、仮に1位になったとしたら客単価こんなにやりましょう、うちだったら2500円かな、で利益500円かな、これ成り立つかなって言ったら無理だよねってことですぐ答えが出てきます。これをですね、ぜひちょっとやってください。これの書き方の意味は分かります。これ大きいのがあってこれを分解していってください。こっち向いて、でこれもそうですね、分解して、でここだけちょっと縦になりますっていうのを、これマトリックス体系って言って実店舗ではこういう考え方あったんですけど、インターネットにここを当てはめたのは多分私が最初だっていう、考え方です。これも多分誰も言ってる人いません、ぜひ皆さんのビジネスで温めていただければなと思います。まあ、こう考えていくと全然もう分かりますよね。キーワードを選ぶいかに大事か、これをね、何万いくつも選ぶのが大事で、 SEO が大事で、ホームページの中の改善が大事か、で商品の単価はこれは SEO とも全然関係なくて皆さんが仕入れをどうしてどういう商品を扱うかは、まあ、これ皆さんでですよね。で、まあ、実際私はこっちの、いかに客単価を高くするかっていうことをアドバイスもしますけど、こっちをまあ皆さんがやらなきゃいけない、本来これいいですか、こういう考え方があります。はい、でこれは、まあ、説明してもいいんですけど、まあ、見とってください。私が過去にやった、お客さんで、1つのキーワードで、10位以内に3サイズ入ったっていうパターンなんですね。キーワード1で Yahoo で1位と3位と10位を取った時クリック率がどのぐらいでコンバージョンがどうだったか、 Google の順位がどうでコンバージョンがどうだったかっていうものを実際に出したものです。こういう過去の裏付けから、私はお話をしています。で普通、同じキーワードで、上位10個以内に3つとか4つって入れないとクリック率とかって分からないんですよね。キーワードごとにクリック率で違うので、これは初めて入ってそれぞれのアクセス分析したからこそ分かるデータです。まあ、こういうこともやってました。はい、で163ページなんですけど、まあ、キーワード選びが大事で、キーワードはまず普通名詞、固有名詞じゃなくて普通名詞で、商標を取ってない普通名詞でやるべきで、ここにあるようにコンバージョン 1% です。ただしリピートが増えてくればコンバージョンが 2% と 5% になります。だからこういうホームページ作りをしていく、こういうホームページがねまた別で作るんですよ。最初まずは新しい客を取るためのホームページ作るんで、それをこっちに切り替えるかどうかは、EC サイトなら月賞1000万とか、2ステップなら資料請求して営業ガイドに制約するとか、そういう1回で決まらないパターンは月賞2000万とかになって初めてこっちをやっていく。どういう意味かっていうとですね、自分のサイト名とか会社名で検索されるようになるって本当に大変なんですよ。私もまあ言わないですけど、うちの会社の検索って言うと個人名の検索数って調べたら、分かるんですけど、いかにね、全然ダメかっていうことで、で有名人と比べていかに少ないかってよく分かる。だからここに移るためには1000万ぐらいいくと会社名とかサイト名で検索してくれるようになるんですよ。またアップで買おうとか、でこうなったらもう SEO はいらないんですよね。ユニクロ検索とかしてくれるようになったら SEO いらないです。
でも普通名詞でするとライバルだらけ。はい、はい、あと月ですね、まあ、この辺がいいんですけど、まあ、ライフサイクルっていう考え方があって、まあ、最初は普通名詞で出場するけど、だんだん固有名詞になってブックマークお気に入りだけど OK、まあ、でホームページの作り方っていう話がここにあります。最初は、売り上げもなく利益もないみたいな時代があって、だんだんこう変わってくるよっていう話なんですけど、まあ、ここは、ライフサイクルっていう考え方があるよって話です。で皆さんの会社の売り上げもどういう会社の売り上げも必ずこういうカーブを描いていて、売り上げをこう出していたときに今どの辺にいるかを見てください。この辺にいるときは分からないんだけど、こうなってくると伸び率が止まってくると分かります。そうするとトヨタだ、トヨタだろうがソニーだろうがホンダだろうがダメなんですね。みんなでもこのカーブを描くんです。でもトヨタとかソニーとかホンダはなぜ成功してるかっていうと、そこで新しい事業とか新しい新車を出したりっていうふうに乗せるからね、上乗せしていくからこうそれで維持するんです。一個一個の商品で見たら、だってトヨタの車だってモデルチェンジしますよね。それは一つのモデルだと衰退するからまた新商品を出すわけで、一個一個の商品で見たら全部こういうカーブで描いてます。でそれによって、ホームページの作り方とか、違うよって話、あ、これはなんとなく知っておいて、あとね、これ大事なんですけど、ここ移行のマークで書いてます。自分のビジネスが売り上げ全然上がらないんだけど、急にこうビンと上がってきたなっていう時までにかかった時間と、ここからマックスに行くまでの時間がほぼ一緒で、ここから落ち始めるまでの時間もほぼ一緒だから、1年でギュンっていったとこは1年でもう終わっちゃいますでしょう。10年かかって下積みが長い人は10年その後続けますっていうもんなんですってビジネスだから、まあこうねドーンっていってるときはいいんだけど、もうそれはもう次ないかもしれないから次の手を打っとかないと危ないよってことです。一つの商品でやってる、まあ一発やって大体ねドーンドーンだからドーンドーンってなんですけど、でもそうじゃない、あの芸能人の人はお笑いの人でも必ず一発ギャグから次のギャグをやって生き残っていくんだけど、一発ギャグだけの人は終わっちゃいますよねっていう、まあパターンです。で、まあこの辺はいいかなと思うんですけど、実際あの SEO というものはこれから、本題に入りますけど、やっていく中で、あの実際皆さんも今激戦になってきてて、でいわゆる新規のお客さんを取るために SEO で頑張ってるのはほとんど儲けが出てなくて、で一回お客さんを掴んでおいてその人に、次高いものを買ってもらったりリピートしてもらうからやっと利益が出るっていう商売にみんな切り替えていってるんですね。あのヤズヤとかも全部そうです。最初サンプル無料でってつけるけど、なんでそんな無効なことができるかっていうと、それをやったらリピートしてくれる人が何割かいるから結果的に成り立つよっていう計算でやってるんですよ。それをそういう長い目で見れずに短期的にヤズヤと同じように自分もサンプル無料でつけるってやってたら赤字なわけですよ。だからこういう、集客商品、収益商品、フロントエンド、バックエンドって言ったりしますけど、こういう考え方をつける。 SEO で獲得したお客に他の商品どうやったら売れるかとか、どうやったらリピートしてるかって考えないと、ずっともう SEO をやり続けないんだ。どんどんライバル入ってくるから大変なんで、こういう考え方をした方がいいです。はい、これちょっと途中の結論でさっきも話しましたけど、ネタビレーションを覚えるかっていうことで、まだキーワード選定ってすごく大事で、キーワードを決めたら SEO がインクリートアップするというのが大事で、それが終わったら変換率、コンバージョン、制約率を上げる、中身を充実させることで、1回買ったお客さんにもう1回買ってもらうためにメールを送るとか、DM を送るとか、そういう仕組みで、最後は自分のリアルのビジネスを成功させる。
で、なぜかっていうと、今皆さんが成功してきたのは、今までやってきたノウハウをネットに載せたから。でも、さっきのこういうね、世界を見たときに、そういうのをお客にね、実際接してないと、今の客がどういう買い方するかわからない時代が来ますので、必ず、アナログの世界で、ノウハウを持っておいてください。デジタルだけに依存するのはすごい危険です、これから。もうどんどん進化していくので、最先端にもすごい大変なので、アナログを持っておいてください。はい。で、これまとめ。ちょっと前半のまとめ。こうね、さっき言った数字をまとめて出してますので、ちょっと参考にしてください。これって何でしょう。あれ、消しましたよね。消しましたね。10、17時ぐらい。16時に45分ぐらい。あ、56分でした。55分、55分。どこまで行ったか。さっかり。っていうことが、まだ全然大丈夫ですね。どうし、40分ぐらいですね。はい。じゃあお待たせしました。これでやっと、キーワードをどうやってサイトに入れるかっていう話なんですけど、まあ、はっきり言って、ここから先は私はあんまりやりたくないんですけど、というのはもう、ここから先のノウハウは、もう、あらゆるところに全部出てるんですよね。本もいっぱい出てるし、出てるんだけど、どういうキーワード選びした方がいいかっていう本がないんですよ、このように。ここはすごい時間かけたんですけど、これから、まあ、実際何をしたらいいかっていうことを、じゃあ、話しますね。まず、基本的な考え方なんですけど、大きく分けて6つ捉え方がある。キーワードをサイトにどう入れるかということと、リンクをどうするかということと、サイトとしてどうするかということと、ユーザーの視点をどう考えるかということと、ドメインっていう考え方をどうするかということと、時間っていう考え方をどうするか。実はですね、この最後の時間っていうものが今ちょっとキーワードです。キーワードっていうのはキーワードですけど、今、旬というかですね、SEO のアルゴリズムで時間という概念が入ってきた。この6つを、説明していきたいと思います。で、これは歴史があるんですけど、まずはサイトの見た目による評価で、キーワードをどう入れるかっていう話から始まって、Google が出てきたことによってサイトの外側からのリンクをどう集めるかっていう話が出てきて、でもそもそもお前って何者なんだ、ドメインっていうものの扱いが順位に影響を与えるような時代も来ました。で、次に、サイトの見た目では分からない内側の評価。これ分かりやすく言うと、見た目は綺麗なんだけど、あなたの、サイト耐震偽装してませんかって話ですね。見た目は綺麗なんだけど、中身なんか変に悪さしてませんかっていうところを見られるような。で、時間っていう概念と、ユーザー側の概念っていうものが、まあ、最近出てきたものです。この辺を説明していきます。で、次のページ、あ、皆さんの方見やすいかな。書いてますように、これちょっと分かりづらいと思うんですけど、まあ、ざっと書きますと、ホームページの中にどういう仕掛けをするかっていうときに、大きく分けると、中にどういう仕掛けをするかと、外からリンクでどういう仕掛けをするか、この2つに分かれるんですね。で、この中をどう仕掛けるかっていうのは、Yahoo が中の要素が7ぐらいで、外が3ぐらいです。で、Google は中の要素が2ぐらいで、外が8ぐらいと言われています。要するに Google は中が大したことなくても、リンクがあれば順位が上に来るし、Yahoo は外が大したことなくても、中身がコンテンツが良ければ上位上位するし。で、これは皆さんもお分かりのように、Yahoo、Google の検索エンジンの考え方に合ってますよね。さっきお話しましたよね。なぜかって Yahoo は俺が見ていてもいいだから、誰がいいといえば誰が何て言うといいと。Google は自分じゃなくてページランクという考えを導入したので、外からの評価が大事だ。大きく言えばこういうことです。これをこれから説明していきます。
まずこういうキーワードを作る。まず一つ目、173ページなんですけど、タイトルタグにキーワードを入れる。これ専門用語がいっぱい出てきますけど、特に無視して進みますので、これより先はもう HTML とかそういう、ね、言語について勉強しないと SEO は分からないですよ、本当。なので、ちんぷんかんぷんの言葉が出てきますけど、飛ばしますね。まずはですね、タイトルっていう場所があるんですね。このタイトルっていう場所にキーワードを入れた方がいいよ。さっきの業者新潟っていうのもタイトルをいじったなって話をしたと思うんですけど、まあ、タイトルだけ言っておきましょうか。タイトルって何かっていうと、まあ、例えば、私のホームページだとしたら、タイトルは何かっていうと、ちょっと見えないですかね。ここに出るやつありますよね。もしくはなんかブックマークに登録とかってやると、読んで出るのがありますよね。出るかな。ここに出るのが、ここにこう出るのがありますよね。こういうふうに。これがタイトル。お店の名前っていうもので、ここを、最もと言っても、まあ、間違いないんですけど、この中の要素の中で、まあ、言い過ぎかもしれないけど、3割、4割、まあ、これで決まると言ってもいいぐらい。タイトルってすごく大事です。ここにキーワードを入れるっていうことが、まず自分が目指したキーワードを入れるってことが大事です。で、まあ、皆さんのサイトが有名になってきたら、こういう Amazon COJP とか楽天市場とかヤフーショッピングみたいな言葉を、前に入れた方が、ブランディングされているのでクリック率が高まるんだけど、大吉食堂状態だったら大吉食堂って名前は全部入れないでキーワードだけで、タイトル入れた方がいいです。で、なんでかっていうと、タイトルの持ち点が例えば10点あったとしますね。10点あったとしたら、キーワード A の B ショップっていう名前を付けたとしたら、A に5点、B に5点入るんですね。そのキーワードでの点数。で、これを、キーワード A の B ショップの C の D みたいなタイトルにすると、10÷4 で、A に対しての得点が 2.5 点しか入りません。だから A で SEO しようと思ったら、A で得点いくら稼ごうと思ったら、キーワード A だけの方がいいですね。極端な話。よくありません。キーワードしかないんです。あれって上位表示しやすいんだけど、逆にクリックもされにくい可能性がありますよね。なんだこれ。だから、その辺のバランスね。で、短ければいいわけでもないし、長ければいいわけでもないし、するっていうこと。だから、一番いいのは、豚骨ラーメン .com が一番いいですね。豚骨ラーメンで専用しようと思ったら、豚骨ラーメン .com が一番。変に、大吉食堂とかっていうよりは、豚骨ラーメン .com がいいと思います。で、カテゴリーページ、商品詳細ページはこういう感じで作ります。トップはキーワード A とか B で推移するんだけど、下の方のページになっていくと、同じキーワードで推移しても意味ないから、カテゴリー名とか商品名とかで推移しますよね。なので、そういうものを前に書いた方がいいんです。同じ言葉を書くんなら、前と後ろだったら前の方が得点が高いです。まあ、変な話、10÷2って言いましたけど、まあ、6対4くらいですね。6点、4点くらい。だから大事なことは先にキーワード入れる。だから、P のキーワードの方が大事だったら P ショップのキーワード A でいいし、A が大事だったらキーワード A の B ショップ。ということですね。はい。トップページは、あとですね、ここ書いてないかな。書いてないかもしれないですね。最近です。最近、まあちょっと、話題でもないんですけど、このキーワード A を2回入れる人がいるんですね。キーワード A の B ショップ、キーワード専門店みたいな感じで、A を2回入れたりすることなんですけど、A どうしても SEO したい場合。で、今のところで2回は OK です。
で、3回入れるとちょっと NG でスパムになる可能性がある。1回ぐらいまでにしといて。ただし、キーワード A、キーワード A、B ショップでダメですよ。そうすると、なんだこの店って逆にクリックされなくなるので、まあ、その入れる順番は上手にしなきゃいけないんですけど、2回まではいいです。でも2回やって、A で頑張るのがいいのか、キーワード A の B の C って言って、3つ取る方がいいのかは、皆さん計算してください。さっきの検索数で、ライバルがいるいないと考えてね、どっちがいいかを考えてください。まあ、これで終わったってもいいかもしれない。SEO、ほとんど、まあ、中はこれがほぼ重要。で、まあ、こうね、数とかは、この辺書いてる通りです。で、次に、メタキーワードって場所があるんですね。で、ここにキーワード入れた方が SEO で効果あるよって言われてるんだけど、ないです。で、あるとしたら100点満点で、100点満点で 0.5 点1点ぐらい、まあ、やらんよりはやった方がいい。で、書いてるかな。 Yahoo は、Yahoo はちょっと評価します。 Google がほとんど見てません。だけど書かないより書いた方がいい。で、入れるとしたら、自分のキーワードと、言い間違いのキーワードとか、ひらがなしたりカタカナしたりとかを入れるのはちょっといい手法です。わざわざ間違った言葉で整理をしたりとか、ひらがなでね、普通カタカナなのにひらがなで、腰一回ってカタカナなのにひらがなでも引っ掛けたい場合に、ひらがなでとりあえず入れとくっていう方法はあります。ただちょっと腰一回はね、ダメですね。ひらがなもみんな真面目に SEO したらダメなんですよ。誰もしなければ入れただけね、0.5 点ぐらいの価値があるだけで、まあだからあんまり気にしないです。まあなくてもいいぐらいです。まあ入れないと言うんです。で、次ディスクリプションっていう場所がありまして、ここに、キーワードを絡めた説明文を入れます。次書いて。ただし、SEO の効果はないです。ないんだけど、検索結果にこうやってスワダって検索したときに、ここに出る文章あるじゃないですか。これはディスクリプションっていうところの内容が出やすいんです。で、出る条件があって、お客さんが打ったキーワードがディスクリプションに入っていれば、その内容を出そうとします。だけど、なければディスクリプションを出さずに、本文中にあるその言葉が使われているものを組み合わせて、ここにランダムに出します。だからさっき金田塗装店さんの、塗装工業さんの、業者なんちゃらというヒレに入ってたのは、ちゃんとそのキーワードに対してディスクリプションに入れているからです。これは SEO 効果はないですけど、クリックするかしないかっていう時に、例えばね、新潟歯医者と検索してるときに、痛くない歯医者の新潟歯医者専門店みたいな書いてたら、ここをポイントで押すかもしれないですよね。だからここの言葉は、キャッチコピーも含め、売り込み、まあ、信頼する実績いくつとかっていう部分を入れます。かなりこれ大事です。そうですね、何もないは主人の強さの印象という部分です。はい、まあ、これも書いてあるそうですね。SEO ボディーナ、そうですね、今までの話がヘッドって言われてる場所に書く方法なんですけど、実際のホームページの中にどういうキーワードを入れた方がいいかっていうのは、画像でなくテキストで書く。これさっき一番最初の黄色いホームページで話しましたよね。とにかく画像は評価されません。で、テキストにするとダサくなります。でも SEO 考えたらしょうがないです。ダサくていくしかない。で、特にテキストで、最適でも、ちょっと文章変ですけど、600字ぐらい、言葉を入れてください。よくトップページ画像だけとかフラッシュだけみたいな綺麗なのあるけど、あれでは SEO できません。なので、600字ぐらいの文章を各ページのに入れる。特にトップページに入れる。さらにですね、ボディ直下って言うんですけど、その HTML が始まる一番上に特に100字ぐらい入れてください。ここを特に見ます。キーワードももちろん入れて、
で、あのこれね、ウィキペディアって結構上位表示してますよね。なんでウィキペディアで上位表示してるかって考えると、お分かりのように文字しかないからです。文字しかないサイトの方を評価しますので、あんなサイトだとね、ぶっ壊されると見えないですけど、だからバランスがすごい大事なんですね。画像も入れつつ文字もいっぱい見せるっていう、ここのね、両方からの整理がいいか、この何とも説明できないんだけど、難しい技術なんですけど、あとソースで見てボリュームのある固まった文章を準備するみたいな、書いてることは分かんない、なんていうのかな、この画像とかいっぱい入れるんですけど、テキストを入れるなりドカッと一気にその場所に入れる。あ、これちょっと次の話でした方がいい、あ、次のページで説明した方がいいと思うけど、例えばこの辺に爪切りっていう情報を入れようと思ったら、この辺にドカッて文字情報を入れる。で、下は画像とかでどっかに固めて入れるといいよって書いたんですけど、これちょっと面白いんですよ。例えば HTML の中に爪切りっていう言葉が5回出てきたとしたら、上に出てくるのと下に出てくるのと、バラバラで5回出てくるのがあった時に、Yahoo は一番これを評価するんですね。 Google は上に近い固まって出てるのを評価して、次に下に出てくるのを評価します。ということはどういうことかというと、 Yahoo と Google で両方で1位になることは無理ということです。ホームページが2つなければ無理。ただしライバルと比べての話なので、ライバルが弱ければ両方1位もあり得るけど、基本的に作り方が違うんですね。いいですか。でここはとにかくキーワードは、近くに固めていけるっていう。Google な、役になるわけですね。難しいですね。なんでこういう役の考え方するかというと、このやっぱサイトとしてっていう捉え方があるので、そのできればページ全部詰め切りの方がいいですね。ページのサイト全部詰め切りがいいですね。でも1ページだけ詰め切りが入ったとしても、サイトとしてって見るので、なるべくこう、ね、ざっくり入った方がいいっていう考え方なんですね。最初 Google がピンポイントで書いてれば OK。 これ ね、 このピンポイントでいくって感じ、 Google っぽいでしょ。だからやっぱりその辺はあのアルゴリズムに出てます。はい、次、まあ、書いてる通りですよね。連続した文章のそれぞれキーワードを5回以上連続して入れる、意味が分かんないですね。ああ、文章がこう連続してるときに、キーワードを、いっぱい入れる、5回以上入れるっていうのは、これ入れた方がいいってじゃなくて注意した方がいいってことです。入れると危ないよってことですよ。一つの文章に3回以上繰り返して入れるとか、過剰に言うのか10個程度とか書いてますけど、あの、まあ、私にはそれはどうでもいい、どうでもいいっていうか、これはね、あのもう最後の2位か1位か、ね、5位か3位かって競うときにここまで細かいこと考えていかなきゃいけないんだけど、とりあえず10位以内になるときにここまで細かいこと最初から考えて作るのはやめた方がいいです。あの精神的に持たないです。で最後はこういうとこまで来るよって。あのメニューがありますよね。メニューも10個全部自分の狙ってるキーワード入れたら、あんたそればっかり狙おうとしてるでしょっていうことで半分ぐらいしてた方がいいよとかっていうね、ノウハウとかあるんだけど、まあ私に言わせれば、まあ、他と比べての話なんだね、あくまでね。だって今回の、バンクーバーでもキム・ヨナが怪我して出なければマオちゃんが、ね、金メダルですから。だから相手があっての順位なんでね。なんで突き詰めればここまで。なんで最初はこれここまで考えないで作った方がいいです。で、最初の時点でやった方がいいのがタイトルを入れる、タイトルにコピーを入れるってことと、あと次に説明する H1 タグっていうのがあって見出しタグって言いますけど、自分のサイトで重要なことは H1 という大見出しということで結論を書くんですね。ここにキーワード入れて書くっていうことなんですけど、これそもそも何から来てるかというと、HTML 言語って文文から来てるんですね。
あの 学者が世界中の人に論文を知らしめるために作られた言語なので、ちゃんと論文として使いやすいような言語で作られてます、文法になってます。それにのっとってホームページ作った方がいいよということで、これね、大見出し、中見出し、小見出しでやっていきましょうねということなんですけど、これ、NG、NG、NG ってなってますけど、これなぜ NG かっていうと、H1 は1つのホームページの1つのページに1個しか使っちゃいけません。2個は NG です。1個まで。で、2、3、4はいくつあってもいいです。ただし、2の次は必ず3が来なきゃいけないです。2の次に4が来てるから、ここがダメ、ここが。で、このサイトの場合は、一見用なんだけど、ここがいけないですよね。1の次に3が来てるから。これは1、2、3、4、5、6って一見用なんだけど、論文としてこの論文ないよね。普通結論があって、それには大きく2つの理由があるよ。それにはさらに3つになるのに、ただ斜めに書いただけじゃんっていうのは、まあ、論文になってないですよ。だから、まあ、その、なんていうか、SEO 的にはっていうか、文章としては評価されないっていうことで、まあ、こういう書き方をする。します。で、複数キーワードで SEO する場合は、ここに書いてる通りです。まあ、これちょっとね、詳しく言うとめんどくさいんですけど、はい、ここはしますね。次、順調でしょうか。次はですね、これ先ほどからちょっとお話ししてる例なんですけど、ここの一番上に H1 っていうのを入れますね。タイトルに入れて、このボディの一番直下の一番上に H1 っていうのを入れて、この辺に H2 っていうのを入れればいいんだけど、なんかこれ不細工ですよね。こうなんかでかくて、ここにでかいのにこれまたでかいのに不細工ですよね。だからここの字を小さくしたりすることができるんですね。で、普通に表現するとでかくなるので、スタイルシートっていうものを使って、フォントのサイズ小さくしたり大きくしたりできるんです。この2つで、なんていうかな、ホームページは作ります。だから、SEO 的にもちゃんとするし、裏でちゃんと見た目も考えてデザインするし、この2つの兼ね合いがめんどくさいんですよ。これ、言葉で説明するとめんどくさいんだけど、デザインもいいけど SEO もいいっていう、この両方を取るっていうのが非常に難しくて、説明もしづらいと思います。で、次ですけど、次作りますね。これ皆さん経験的にご存知かもしれないんですけど、ワードとかエクセルで文章を書いているときに、上の方に太い D とかっていうボタンがありますよね。太字にするっていうボタン。あれは、HTML を書くときに同じようになって B っていうのがあるんですけど、これは視覚的に強調するタグ、記号なんですね。なんだけど、論理的に強調しようと思ったら、ストロングっていうもので囲うんです。見た目は同じように太字になるんだけど、HTML で B って書いてるか、ストロングって書いてるかで、SEO の評価は分かれますよ。だから、何回も言いますけど、見た目と SEO っていうのを両方考えていかないので、いけないんです。で、同様に、この車体ってありますよね、斜めの言葉。愛っていう。これも同じですね。愛っていうのは見た目の視覚的な強調タグで、SEO 的に効果あるためには、ここにあるように、EM というタグで囲まないと効果がないと。まあ、どうでもいいんですけどね。どうでもいいとこれ。こういうのが、実際、効果がある。ここまでいいですか？いっぱい出てきますけど。まあ、こんなんばっかり出てくるんだけど、はっきり言って全部気にしなくていいんだけど、気にしなくて、もう本当ね、まずやってもらうのが一番ですよ。それで1位になったら OK だしね。で、1個ずつあると10位になったら、1個ずつやっていけば上がっていくって話で、これ全部聞いたらやる気なくしますよね。で、なぜ私がこれを今こう話せるかっていうと、私が数年前に SEO を習った時は、もう今ぐらいで OK だったからなんです。この先の話聞かなくても、順位上がったからです。で、そこに
で新しいこういう基準入れた方がいいよとかってなるから一個ずつ覚えていったから今言えてる話でなんですね。皆さんは今だからいいけど来年再来年になったら来年再来年入ってくる人たちはもっと SEO を勉強しないといけない。最初のハードルがすごい高くなるんですということで、頑張ってください。ここまでいいですか。はい、次にですね、これも見た目一緒なんだけど中身はどうかが違うよって話で、よくここにこういうねメニューってつけますよね。メニューも同じように点ってやってこうやってやってるように見えるんだけど、上のように書くのか下のように書くのかで、SEO 検索エンジンの評価が違います。でこれどういうタグかっていうと、箇条書きで書くっていう、HTML の論文の言語なんですね。で箇条書きで書くっていうのは大体大事なことを箇条書きで言うとか言ったりしますよね。だから大事なことをここに書いてんだろうということで検索エンジンが評価します。あくまでも相手はロボットなので、こういうことしかわからない。これもこれだけで違います。はい、次ですね。次は画像に、言葉を入れましょうね。先ほどちょっと質問がありましたけど、画像に名前を付けておけばその名前を付けた言葉で Google のイメージ検索とかで引っかかるよっていうふうに、入れ方はここにありますように、あどこここですね、タイトルっていうのと、ALT、あ、こうですね、ALT っていうの、この2つを入れて画像を貼り付けるとここにある言葉で引っかかれやすいよっていうことなんだけど、この画像の評価もそうだな、100点中1点くらいじゃないですかね。ここにキーワード昔いっぱい入れるのが流行ったんだけど、ほとんど今評価しません。あのイメージ検索は別です。普通のウェブの検索ではここにキーワード入れても全く評価しないので、画像はダメです。テキストで入れなきゃダメです。本当に入れないより入れた方がいいぐらいです。はい、次ですね。185で今言ったようにキーワードをサイトにどうやって入れるか、で入れるんだけど、その見た目と中身をどういうふうに入れるかってことを話してきたんだけど、よく言われる議論の中で出現頻度率っていうものを議論されるんですね。そのホームページの中でそのキーワードが何パーセント入れば OK とか何パーセント以下は NG だかっていうことがよく言われます。よく言われるんですけど、私がね言いたいことは、キーワード出現率を調べるツールっていっぱい世の中出てるんですね。ここにあるように、ここぐらい出てるんですよ。でこれで一つのホームページの出現率を調べてみました。そうすると1だと 6.42、 2だと 1.67、 3だと 8.33、 5だと 6.34、 4だと 11.82 出たと。で一般的に 5% ぐらいがいいとか言われるんだけど、 5% はどのツールで 5% なのっていうことはあんまり言われてないんですよ。わかります。だからまあわかるんだけど、そういう議論をする、どのツールで 5% なんだちゃんとね明記しようって言ってます。で皆さんにやっていただきたいのは、自分が狙ったキーワードの検索結果がありますよね。でライバルサイトが上位表示してますよね。でライバルサイトの1位から10位までのキーワード出現頻度を調べてます。一つのツール、どれでもいいですけど、どれか一つで調べるんです。それでライバルが10だったら、皆さんも10です。ライバルが5だったら、皆さんも5です。それで並ぶってことですね。で、ライバルが、なんか上の方が5なんだけど、途中から7、8になってたら、5ぐらいでいいかっていうのは、そのキーワードで調べてください。あくまでも、そのキーワードで上位表示することが目的で、こういう一般論で言ってもちょっと仕方ないんですよね。全部のキーワードで 5% 全然話にならないので、皆さんのキーワードでは上位のこのツールで URL、 このツールで URL 打って検索、あチェックってやると全部出ますので調べてください。はい、あとですね、出現頻度と出現回数っていうことも議論されるんですけど、まあどうでもいいと私は思うんですけど、例えば、まあ、当たり前のような
話なんだけど、ホームページに、キーワードが2回しか出てこないホームページより100回の方がいいし、100回で1000回の方がいいホームページっぽいですよね、そのキーワードについて。でも、だからといって100個全部、100個の言葉があって100個の言葉が全部1つのキーワードだったらいまいちですよね。だからそのパーセント、割合と回数は確かに大事なんですけど、例えばですね、100語と90語のホームページがっていうと100個の方がすごいよけど、例えば100語と90語なんだけど分母が2000語のうちの100語と1800語のうちの90語があったら、同じ 5% であれば、数が多い方がいいような気がしますよね。じゃあ次は何かといったら、2000の100と2000の90があったらどうかというと、5が仮にいいとしますよ。5が仮にいいとしたら、こっちは90しかないからこっちがいいような気がしますよね。で、数が多いのいいんじゃんって話なんだけど、最後は逆、2500分の100と1800分の95っていうのがあった時には、パーセントで見るとこっちは 5% だけどこっちは 4% だから数が少なくてもこっちの方がいいとなりますね。私に言わせればどうでもいい、どうでもいいですね。というのはあくまでもライバルと比較してる話なので、自分一人で競ってんじゃないから、だから他の人の出てくる数とパーセントを調べて皆さんがどうするかって話です。まあ、基本的に言うとね、こういう話です。回数も大事、回数もいっぱい出た方がいいし、パーセントは何回も多か大手がいいのか分からないけど、まあ、一般的には 5% ぐらい、 4.5 から 5% ぐらいの文章が自然だと思います。一回皆さんの自分の、例えばこれで言うと何で調べてるって話が出る、これとかこれで 6% で出てるから、この1とか3、1とか5で見て 4.5 から 5% ぐらいだと、そんなに連呼してないかもなんだけど、それ以上あると確かにちょっとうざいね。これも雰囲気ですよ。はい、ここまでがキーワードを最後に入れるって話なんですよね。はい、ここまでで質問大変ですね。はい、タイトルタグは重要って言われたんですけど、はい、ただタイトルタグとかに同じ、まあ、キーワードなんだけど漢字とかカタカナとかひらがなとか、はい、ローマ字とかそういうのは混じってても、はい、混じっててもいいんですけど、お客が見てどう思うかですね。なんだこれって思うか、どう思うか、それがまあ自然だったり、ですね、ちょっと裏技というかテクニックをお見せしますとですね、見えなければいいですよね、見えなければいいって言葉は変なんだけど、どういうことかというと、例えばですね、うちのお客さんで龍の瞳っていうブランドのお米を売ってる方がいるんですけど、このキーワードで見た場合ですね、どうなるかっていうと、というか SE をしてないんですけどね、拾われてるからちょっとイマイチなんだけど、ここ、龍の瞳コンテスト上前の通販バンバン米コンテンツなんちゃらなんちゃら届いてるのに書いてますよね。で、てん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 ってなってますよね。この先に、龍の瞳っていう言葉、まあこれ正しい言い方なんだけど、龍の目っていう人がいるんですよね。あの目ですね、三本の目っていう人と、あと龍をあの簡略して書く龍の目っていう人がいるんですよね。これって間違いなんだけど、なんとなくうろ覚えで打つ人がいるわけですよね。なのでその言葉を見えないところに入れるんです。なので
サイトを見ますと、これタイトルじゃん、これ H1 ですけど、H1 のここまでしかタイトル見えてなかったけど、この後ろに命の1、竜の瞳、あ、目は入れてないですね、この簡略版で入れてますよね。で、これの実際タイトルを見ますと、これタイトルですね、これタイトルですけど、ここに入れてますよね、見えないところに入れてますね。で、ここもポイントなんだけど、竜の瞳スペース販売とか通販って打つ人もいるんだけど、竜の瞳購入って打つ人もいるんですよ。でもここに通販販売購入って入れたらちょっとしつこいですよね。だから一番最後に購入サイト、大丈夫ですか。はい、今のっていう文章が当たってるじゃないですか。はい、ページワンっていうのは長いときに何パーセント何パーセントと分けられるんですけど、はい、本当は竜の瞳だけの分が、はい、竜の瞳を検索しただけで上に上がる可能性はある。そうそうそう、はい、あといろんな検索が考えられるんで、はい、いろいろ入れたりする。そうそうそう、結局竜の瞳で SEO してもいいんだけど、それをみんなやってるから、それを狙わないで竜の瞳販売とか通販とかっていうのを取った方が楽だから、2つのキーワードで検索するそうそうそうをあえて取るようにしてるから。で、竜の瞳で単一ワードはキーワード広告を出してるんですよ。広告でやった方が 楽だから、あの SEO するだけで。でも下の方は期待値は高いんだけど、ね、その簡単に SEO できるから、それは、ちゃんとタイトルでやってるということです。はい、他ありますか。いいでしょうか。はい、どうしよう。一応1時間20分ぐらい経ったんですかね。そろそろ入れた方がいい感じですか、渡辺さん。あ、今変えちゃったから。あ、変えちゃいました。じゃあどうしようかな。まあでもちょっと区切り的にはここがいいので、ちょっと短いですけど、25分まで、OK にしたいと思います。はい、ありがとうございました。